こんにちは、プロトリフチャンネルです。近年オーストラリアからいろいろな植物が輸入されてきています。その中の一つにこちらアデナンサスウォーリーブッシュという植物があります。このシルバーグリーンに輝いた細かい葉がどんどんと育っていきます。大きな株になるとチューブ状にオレンジ色の花をいっぱい咲かせてくれる植物です。まあ、どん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 と育ってきて太陽の日に当たると輝いて見えるというのも特徴ではないでしょうか。オーストラリア系の植物はお日様が大好き。水は乾いてから加湿にすると弱ってしまう、根腐れしてしまうことがあるので乾いてから水をやりましょう。そして水はけのいい土で植えるというのが一つのポイントです。肥料は春と秋に緩効性の置くような肥料をやることによってどんどんと生育してきます。姿が乱れたらこの植物であればどこで切ってもまた新芽を孵化して樹形を整えながらどんどんと大きくなってきます。オーストラリアのネイティブプランツ、これからどんどんと紹介していきたいと思います。